ない人間なんだと全部話してみせたら、君はどんな顔をするんだろう。まるで言葉や声や映像に心を殴られているようだ。ここは次回か一旦しといて。影も形もない人生をぐりぐりかき回していたなら、戻せないって後から知った。父親も母親も兄弟も所詮は他人なんだから、僕のことなんてほっといてくれよ。不自然な動きばっかりで、逃げるのが上手だったりで、目線も合わせないように言い聞かせる。そうこいつは実はハッタリで、本物はきっと寛大で、誰かが働いてるも剥がさず笑ってる。今西へ抗う夜明け、君は叶えてもらいに蹴り、命たちも知らないくせに裁く祖国のために。の後悔をシミュレーションしてばかりで、かわいそうな人演じている。誰も言えないほどの大層な夢を吐き散らして歩く。帰り道なんて忘れちまったよ。人混みが苦手だったりで、自分の話ばっかりで、君を笑わせた感覚も見失ってる。大事なものを奪ったりで、連絡はいつもばったりで、誰にも種を明かせずにまた一人泣いてる。いらっしゃずだけの強さで、流れ星見てもらいに蹴り、火の愛も知らないくせに、さらくた君のために。優しさの押し売りだ。